ゴール前で最終的に体を張る、ね、ポイントというのがやっぱりいいですね。はい、さあゴリオがリフティングから突破して左下のクロスチェック、正面ヘディングシュート決まりました。熊本に、それから池上さん、はい、ハーフタイムの監督コメントの中で、はい、熊本バットまたチャンスになっています。背後を狙う五稜が決めていった、こぼれ球を狙っていました。3対0心情に、思いを、図って、そういう試みをしました淳。そしてこちらは宮崎産業経営大学出身のルーキー五稜純喜です。そして35分です。五稜これ曲がったですね。そしてクロスを上げて市村です。いいボール入ってきて、やっぱり右サイドがね安定しましたよね、はい、そうですね。五稜、さあ五稜、斉藤が呼んでいる。五稜どうするか、アウトサイドで倉川のミドルシュート、扇が弾く、熊本詰める。さあ試合開始から10分が経過しましたが、立ち上がりのおっとこれはどうだ、五稜が抜けていく、宮澤がカバーする、あまだボールが生きている。五稜、五稜前にしがみかわして左足で入れていく、清水キャッチ。面白いようなねボールの持ち方しますよね。そうですね。けども後半は前半の公式記録のシュート数をもとに手元のシュートの数字を加えていきます。さあ片山が行く、片山どうだ、シュート放つ、いやー清水チェ・クンシクを狙いました。ここは出足よく五稜、その五稜に対してのファールになります。画面の大分の壁は5人、その壁に当たる6人いました。倉川が逆サイドにボールを入れます。高さで高さ、シュートは左足、いいシュートですけどね。斉藤、五稜、ここはトリッキーなプレーを見せました。五稜奪い返した、大分再び奪い返した、ドアストの熊本。さあ五稜、ここは足を出したイドンミョン、矢部が持ち上がります。いい角度でパスを出します。五稜純喜、中には斉藤がファーで呼んでいる。サウド斉藤のヘディングシュート、決まりました。受け止めてキローラン、キローランコリンがヘディングで対応します。そのセカンドボールはゴリオです。ゴリオが前を向いて仕掛けていく。ゴリオがまだ行く、またゴリオが行きます。そして中には竹富、ヘディングで対応する。そのねグランダーでやるということは分かる、なかなかプレッシャーが早いんでね。そうですね。あ、ゴリオ抜けました。前節のマッチデー J リーグのベストボールアワードに選ばれている。さあゴリオのシュートはポスト右です。あと2点この時間で取ることができるか。前へ出ましたよ、前浮いた、ファイブがシュート、左外れました。最後狙っていきました、ゴリオのシュート。いやー、いい飛び出しから責任感を感じるプレーです。コナキクロス、熊本今日初めてのコーナー、セカンドボール、おっと枠に当たりました、枠に当たりました。惜しくもゴール当たりません。ただもう一度絡んでいく、いやー、いいボール、ゴリオからおっとヘディングシュート、これは昨シーズンまで J1 でプレーをしていたジュビロに対して2点差をつけられていますが、それでもサポートに五稜、その五稜へ、五稜右足でのクロス、パーフリーだ、おっとハイボールの競り合い、五稜、五稜と田中、そしてスルーパスを通す、シュートを決めました園田。グランダのボールになりました、落として、さあ五稜どうするか、ボールからのクロス、うん、シュートが正面、素晴らしい五稜のシュートです。笠原ボールをかき出しました。さあ再びコーナーキックです。さあ五稜左足でグランダのクロス、ニアで、あ、これもポストを叩いた。そして五稜、五稜左足のシュート、ポスト左に外れました。センターバックの園田もファーサイドに控えている。クロスが入る、そらしてチャンスだ、その園田、ルーテル学院高校出身の岡本康明がスタンバイをしています。仲間選手との交代のようです。はい、さあ五稜です。
五稜、おっとブロックしながら五稜目の前に転がった、左下のシュートはポスト右でした。丸刈りで今シーズン臨んでいます五稜純喜。よくこけなくて我慢しましたね。さあこぼれた五稜、ギャブ、斉藤もいる、岡本もいる、ギャブのヘディング。